ルフィ、ゾロ、ナ3人は航海の準備を整えるためとある村に上陸する。その村で勇敢なる海の戦士を目指すウソップとグランドラインに入るため欠かせない海賊船ゴーイングメリー号を仲間に加え、一行は掲げて意気揚々と出航した。次に出たのは海上レストランバラティエ。偶然の事故からレストランを壊してしまったルフィはバラティオナー兼料理長ゼフに雑用を命じられてしまう。ゼフはかつてコックにして海賊船の船長を務めたという男で、凄まじい技から赤足のゼフとして恐れられていた。そこで副料理長を務めるサンジもまたゼフ譲りの蹴り技を使い、料理を粗末にする者は海軍将校でも蹴り飛ばすが、空腹の者には海賊であっても食事をはという男。そんなサンジを気に入ったルフィは仲間になるよう誘い続けるが、サンジは頑なに拒否する。子供の頃ゼフに命を救われたことのあるサンジは生涯レストランを守り抜くことを密かに言った。そんな折レストランに一人の海賊が現れた。イースト軍隊を率いるドン・クリである。金ならいくらでもある。ほらよ、飯だ。すまん。いいレストランだ。この船をもらう。
裂けた体は悪魔の身の力か。ああ、面白いだろ。それよりお前、仲間になってくれよ。断る。俺は店を守らなきゃならねえんだ。たとえ命を捨ててもな。やだ、断る。お前が断ることを俺は断る。あの小僧、海賊王に俺はなる。安い御用だ、キャプテン。お前たち、ずいぶん腹減ってたんだな。船もボロボロじゃないか。ほっとけ。俺たちは最大最強のクリーク海賊団だ。それが突然現れたたった一人の男に壊滅させられちまった。鷹のように鋭い目をしたあの男に。あの男を。守り抜くぞ。この船は俺たちのレストランだ。なんだ。何が起きた。ドンクリー君、本船は切られました。そんなバカな話があるか。その剣でこの船を割ったのかい。直にも。なるほど、最強だ。俺はお前に会うために海へ出た。何を目指す。最強。暇なんだろう。勝負しようぜ。哀れなり弱き者よ。この俺に歯を突き立てる勇気は俺の心力か、はたまた無知なるゆえか。俺はウサギを狩るのに全力を出す。バカな獣とは違う。無理だよ。相手はその小刀で十分だと。ふとっぱに。小僧、名乗ってみろ。ノロノアトロ。覚えておく。久しく見ぬ強き者よ。知れ。三刀流王妃、三千世界。
これが世界最強の力か。何を？背中の傷は剣士の恥だ。見事。剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ！我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれドロノア。俺は先、幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける斧が心力さしてこの剣を越えてみよ。この俺を越えてみよ、ドロノア。ゾロ、ルフィ、聞こえるか？不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいにならねえとお前が困るんだよな。俺はもう元幕末か。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。文句あるか、海賊王！ない！いいチームだ。また会いたいものだ、お前たちは。さて野郎ども、邪魔が入ったが気にすんな。さっさとレストラン船を乗っ取っ。あの船ならば敵の目もごまかせる。グランドラインも恐れるに足らん。また大秘宝への活路が開けるんだ。うわー、やるぞー。うほー、向こうもやる気だ。燃えてきた。よっ、
でかいの邪魔だな。よし、溶かすか。しぶれちゃいねえ。余計な真似はどっちだよ。俺のせいでその右足さえ失ってなきゃこんな奴らに舐められることはなかった。よっよっやっほYou! Oh,
全身に仕込んだあらゆる武器、俺はドンクリーク、世界の武器を制す男だ。貴様らと俺との力の差まだ分からねえ。俺はワンピースをつかみ、この大海賊時代の頂点に立つんだ。待て、海賊王になるのは俺だ。ゴムゴムのダイフル。小僧、なんか言ったか。遊びじゃねえんだぞ。当たり前だ。なあ小僧、てめえと俺とどっちが海賊王の器だと思う。俺、お前無理。夢見がちな小僧に強さとはどういうもんか教えてやる。うっとうしやがる。
聞かねえな。勝負あったな、金槌小僧。今度こそ終わりだ。帰った。お前のおかげだ。そうか。ところでお前、俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。まだ時期じゃねえんだよ。ところでお前さ、オールブルーって知ってるか。いや。なんだ、知らねえのかよ。奇跡の海の話さ。その海にはよ、おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。ふざけんな、クソジジイ。てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。うぬぼれんな。てめえが俺に料理を語るのは100年早いぞ、チビナス。クソ。このスープめちゃくちゃうめえのに。こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ小僧、あのチビナスを一緒に連れてってやってくれねえか。グランドラインはよ、あいつの夢なんだ。待てよ、俺も行くよ。連れてけ。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためにだ。いいのか挨拶。いいんだ。おい、サンジ、風邪ひくなよ。長い間、クソお世話になりました。このご恩は一生忘れません。クソ、誰が。寂しいぞ父上。バカ野郎どもが、男は黙って別れるもんだぜ。また会おうぜ、クソ野郎ども。
泣かせる船出じゃねえかよ。私も想像しただけで目頭が熱くなります。私目頭なんてないんですけども。一方その頃、俺はメリーを盗んで姿を消した波の行方を追っていた。で、死の探索の末にアーロン一味のアジトを突き止めたんだ。アーロンって誰だ？ナミさんを騙してやがったクソ一味の魚野郎だ。アーロンはイーストブルーを支配しようと企んでいた。それは恐ろしいやつだった。だが俺はナミを解放するためにそいつらのアジトに果敢に乗り込んだんだ。そして凶暴な巨人の群れをバッタバッタと投げ飛ばし、すげー。海賊専門の泥棒ナミ。戦争孤児だった彼女はイーストブルーのココヤシ村で養母ベルメールの手によって大切に育てられた。しかし突然現れた巨人海賊団によって幸福な日常が一変する。巨人海賊団のリーダーアーロンは村人たちに上納金を要求し、金を払えなかったベルメールを見せしめに殺害したのである。幼くして養母を失ったナミはアーロンと交わした1億ベリーで村を解放してやるという約束のもと、アーロン一味の測量士となった。村を救うためということを決意したナミ。以来海に出ては海賊たちから宝を奪い、ついに約束の1億ベリーが目前となるが、もう少しだよベルメールさん、もう少しで何もかも帰ってくる。ココヤシ村もみかん畑も私の夢も。長かったけど1億ベリーまで残りあと700万ベリー。今の私ならあと1回後悔すれば必ず手に入れられるはず。あとたった1回の後悔で全てが返ってくる。全て報われる。アーロンから解放されるんだベルメールさん。そしたら私やっと心の底から笑えそうな気がするよ。アーロン！おう、どうした。我らが有能なる航海士を血相を変えて。あんたが手を回した海軍が私のお金を奪いに来たわ。どういうことよ。お金の上の約束は死んでも守るんじゃなかったの。ん？守るぜ。俺がいつ約束を破った。とぼけるな。お前が海軍に私のお金を。俺が約束をいつ破った。言ってみろ。シャルフィ、何よ。何も知らないくせに。ああ、知らねえ。あんたには関係ないから島から出てけって言ったでしょ。言われた。ルフィ、助けて。当たり前だ。行くぞ。お
村のため、ナミはずっと火で戦ってきた。だから、俺たちも村の子を裏切った貴様らを、俺たちは絶対に許さんぞ。つまり、てめえら全員死にてえわけや。ならば望み通り、村ごと消し潰してやる。蹴り飛ばしてやるよ。てめえ、魚人の強さを知らねえようだな。人間のささやかな蹴りなんざ効かねえよ。俺の蹴りがささやかかどうか試してみるか、魚マン。あれくらいで俺を止められると思うなよ。ムートンショット。みんな戦うんだ。いいぜ。カスカラ、戦いに集中しよう。まあ、いっか。ウソップ、行こう。まあ、いっか。って、なんだよ。ウソップ、なんだ俺様のってか。炸裂サボテン武士。海賊王に、俺はなる。ゴムゴムの。危ない。レディの危機は見過ごせないぜ。おい、てめえ何者だ。俺の名は空間なる海の戦士
ストップ人は俺を恐れアーソップ大魔王と呼ぶ小差しろ俺には天神の部下がいるなにってなわけあるかてめえは俺たちが始末してやるうげービビってねがぶっ飛ばすから、メラは邪魔すんな。バカ野郎、お前らなんかアーロンさんが相手にするか。同胞たちよ、やっちまえ。飛べ
待て、やっと見つけたぜ。お、お前の相手は俺だ、タコスケ。俺様を六刀流の八と知っているのか？勝てないんだからな。普通に考えてみろよ。刀3本のお前が刀6本の俺にかなうわけねえ。これだけは言っとくがな、タコ、俺の命は死神でも取れねえぞ。アーロンさんが出るまでもねえ。ニョロノアトロ、貴様はここで来たまで。ああ、もう状況は変わってんだ。三刀流奥義参戦すげえ。お前らが俺たちを潰してんじゃねえ、俺たちがお前らを潰してんだ。このタコ野郎がもう怒ったぞ。俺は日本腕の人間には決して越えられねえ壁を見せてやる。もうお前ほんと許さん。悪いが、てめえはガンチをねえ。タカと末路を教えてやる。これでザコは片付いただろう。キャプテン、あとは任せたぜ。まあいっか、ウソップ行こう。サボテン星行くか。サボテン星行くか。てのはどいつだ。アーロンってのは俺の名だが。俺はルフィ。
そうか、ルフィ。てめえは何だ？海賊。海賊が俺に何の用だ？てめえは一体。うちの航海士を泣かすなよ！一人で海にも入れねえようなてめえが、俺たち上等な種族に本気で勝つ気か？剣術を使えねえ、本懐術もねえ、料理も作れねえし、嘘もつけねえ。おい、さっさとかかってこい。助けてもらわねえと生きていけねえ自信がある。そんなプライドもクソもねえてめえが、一瞬の船長の器か？てめえに一体何ができる？お前に勝てる。よっよっ、ほい。シェー水位が上がるほど俺は有利になり、てめえは不利になる。世界中探したけど、ナミほど優秀な測量士はそうはいねえ。あの女は天才だよ。才能を無駄にすることほど不幸なことはねえ。ここにいることがナミの幸せなんだ。ナミがいりゃ世界は俺の帝国となる。てめえにこれほど効率よくあの女を使えるか？使う？あいつを何だと思ってる。海中で加速した俺のスピードは何者にも止められねえ。シャコンだ。この人間が、こちらの俺に何をした？下等種族だ。優秀な測量士だ。飯だって与える。好きな服も買っているさ。ただ改造を書き続ければそれに。俺たちは仲間なんだ。さっさと捕まれ、さっさと捕まれ。アクーカGomu-gomu-no! Ono!
ベルメールさん、8年もかかったけど、やっとみんな自由になれた。うしっしっし。Thank you.